こんにちは。私わからなくてさ、嘘が本当か知り得ないそんな言葉にまた一人落ちる、また好きにさせる、誰もが目を奪われてく、君は完璧で究極のアイドル、金輪際現れない、結構取り回し難しいんですね。その笑顔で愛してる、誰も虜にしてる、その人えげつねえ玉の数。でもそれは完全な愛、食べる。はいはい、あの子は特別です、我々は花からおまけです、お星様の引き立て役